はいどうも、ハッシュタグトラセル系カメラマン男子のゆうたです。トラセル系と言ったんですけれども、僕インスタグラムやってまして、主に撮ってもらうことが主なんですね。カメラ持ってたり、ジンバル持ってたり、ゴーグル持ってたり、いろんな機材持ってるんですけど、僕は自分自身が撮られるっていう特殊なちょっと感じでして、トラセル系カメラマンとして結構やっぱ初心者の方だったり部下はカメラ持ってなかったりするので難しいんですよね。やっぱ一眼レフとかジンバルとかって持ってない方もおられると思うので、そういった方にどうやってこの機材をうまく使うか、どういう風なポイントで機材を使っていくかみたいなところを結構、前回の動画もそうだったんですけど、そこをしっかりと説明して誰でも使えるっていうところを、しっかりこの YouTube の自分の方向性として使っていきたいなと思ってますので、今後もよろしくお願いします。今日はですね、インスタグラムのリールをちょっと撮っていきたいなと思います。リールを撮る際のカメラワークとか、注意点、ポイントなんか、動画の撮影の裏側みたいなところをしっかりと載せていきたいと思いますので、どうぞご覧ください。それでは行ってみましょう。レッツゴー。着きました。よいしょ、橋の下よく来ます。多分皆さん僕のインスタグラムで見たことがあると思います。草ボーボーやな今日。よし、行くぜ。その真横で、もうちょい上、もうちょい上、行きます。はい、いいんじゃない。いいんじゃない、いいんじゃない。いかがいかが。オッケーオッケーオッケー。完璧。はーい。ありがとうございます。はい。微妙だな、もう一回っていい。はい。もうちょっと遠くでいい。そうですね。むついのさ、俺が特徴終わったらさ、横行ってくれ。ああ、カメラ前だ。うん。普通に歩いてる人みたいな感じで。結構カメラの目の前を、アシスタント様様だな。いいよ。ビヨン。ビヨン。ああ、そうなるのか。もうちょい下か。もうちょい下だね。結構煽り目でできる。あ、イエス。さっきでしょ。特注して、終わるぐらいに、着地するぐらいに横切ってくれる。そう、ここで。ここでですか。トントン、スー。あー。オッケー。どこだっけ。そう、ど真ん中。このライン。この辺か。このライン。で、結構後ろだった気がする。トヨタスタジアム全部映したいから、多分その辺。うわ。いいんじゃない、これ一発じゃね。これまた一本だけ渡すか。ああ、俺今ふと思った。うそうそ、オープン。
あ、いい、オッケー、よろしい、おしまい。見てください、この新鮮な湧き水、このほとばしる透明感。はい、では完成した動画流していきますのでご覧ください。もしよろしければチャンネル登録、コメント、いいねなどもよろしくお願いいたします。